おはようございます。恐れ山です。ヴィーナス&ブレイブス続きやっていきます。前回は祝福の日で終わりましたかね。1003年257日目赤ガエルの池。確か団員を入れたのかな、団員ね。誰入れたんだっけな、なんかいい人が入ったかな。あ、この人ですね、スナスメロさん。あれ前いたかな、まあいいか。ということで遠征いきます。1003年ですよね。まだあれですね、1010年までしばらくありますね、時間が。はい。敵はね、3箇所ですね。ジャイアント、アクアビット、ここだけ3年ね。ジャイアント、そしたらまずここのジャイアントを倒して、アクアビット、ジャイアントっていう感じでいきましょうか。はい、ということでそれで祝福の日に行きそうな気がするね、ここ倒すと。はい、退治します。今日もねバッタバッタと切り捨てていきますよ。はい、能力が HP90 で攻撃力6、まあそんなに強くない。回復力が9とちょっと多いですね。あとは一撃の、あ、怒りの一撃が2、6ターン。まあそんなに強くはないですね、これだと。あ、とりあえずフリーのレベル上げましょうか。フリーをレベル上げると。で、HP が90、20、70、1、84。わぁ84の後の75で、防御力が6なので、84、防御力6、ダメージが78で、防御6、8か、結構すごいで、回復が、9ということで27なんだけども、まあ、ここで倒せるとして、まあ、誰を選ぶかだね。78の9回復して69、21で3、防御27ダメージ目に倒せると。このままやとあかんね。そういうことで攻撃補助加えます。こうね、これでいけんじゃない、いけんじゃない。素早さ1だからノーダメージで倒せるかな。今回は、フリーがとどめを刺す形にしました。なるかな、なるなる、なるようになりますよ。2ターン目でとどめ刺します、ね、結構火力がね、攻撃力が上がってきてるんで、エクストラが出ると
調整が難しいですね。ピックルとフリーだけで半分ダメージを削って、はい、うーマジかよ。あーきついな。フリー無理ですよ。いけるかね。多分無理かな。マリシアが狙いそうな気がする。はい、でもね、いけた、いけた。はい、フリーですね。よかった。はい、これでフリーがレベル2になりました。うん、やっぱあのアーチャー2人ってすごいですね。ユーボーガーの2人が並んでるっていうね。あれ攻撃力上がらねえ。関節か、あれ見てなかった。はい、ありがとう、ありがとう。さて、どうしよう。とりあえず戻らずにそのまま行きましょうかな。こっちに出てくるかもしれないんで、一旦上行こう。2004年です。残りあと6年、6年のうちにこの人たちがどうなるかですね。何人かは入れ替わりそうな気がします。ヒックルが多分ちょうどピークの時期に最悪が来ますね。はいはい。いや、やってるんですよ。やってるんだけど、ちょっと上がったね。はい、ヒックルが歴代3位。かなり強くなってきた。じゃあ攻撃歩兵はいいな。お、出た、出ましたね。あれもまたジャイアントか。何年かな。4年、よし。じゃあまずエレメントを倒します。もしあなた方はゴーレム山賊団では、こうやさ、はい、そうでしたか。よう来てくださった。あの魔物たちを退治してくださいませ。はい。エレメンタル族の、水属性。水属性ね。てか、ヒットポイントが高い。149って高いな。で、攻撃力が、列11。あー、これ完全に防御に徹した方がいいですね。まあ、回復がないというだけ はいいですね。そうか、回復がないから HP 高いのか。攻撃パターンは何もなし。80の110。あ、ギリギリいけそうですね。これでいける。これでいけば、スナースメロ、チューリス、この人がとどめをさせるような気がします。計算上。みんな、行くぞ！でも
気がするじゃないね。とどめさせます。確実に倒してあげたい。もうでもジャイアントはおなじみの顔ですね。それほど怖くないと。順調順調、順調順調。よし、完璧じゃん。あーでもこれスピードが1同士やったらどっちに来るかっていうのが分かんないですね。まさか。まさか。よかった。よーし。左におる魔女の方に行ったら魔女死んでましたね。あー危ねえ。 OK っていうか HP か、 HP か。前も言ったと思うんですけど、ステータスアップするのはランダムなんですよね。だからランダムなんで、ロードして何回もね、自分の上げたいステータスが上がるまでやってもいいんですけど、まあ、それだとね、実況も難しいし、めんどくさいっていうのがあるんで、それはやらないようにはします。まあ、なるようになるという方針でいきます。っていうか、早いな。1年か。でもやっぱりまずこのドラゴンから倒すべきですね。オッケー。よし、今回も、まあ、そこそこ強いと。160なんだ。素早さが4、回復力4、防御がなし、うん、列攻撃が、7のダメージ。それほど強くないですね。攻撃パターンが、あっこれは余裕か、うん、で風気をつけるべきはこの風ということで、これでいこう。よし、これでいけばおそらく、ちょっと待ってよ、おそらくスナースメロが4ターン目に倒せるという感じです。いきます。なんか真ん中が空いちゃいましたね。はい、18ローテーション、このターンが一番火力が高そう。はい、ローテーション。いや、違うな。ピックル強え。43。おー、エクストラ。あ、よかった。これいける？いけるか。うん。13。はい。
はい、OK、倒しました。いやー、狙った人がとどめを刺すと気持ちいいですね。はい、ターコイズドラゴン。あ、また HP。 もったいない。100年後覚えてるかどうか。てかまた HP か。なんかね、師匠、ちょっと時間が伸びてきたんで、ここで一旦区切ります。はい、ご視聴ありがとうございました。